商品レビュー専門サウンドハンター JP の提供です。今日の商品はこちら。大きいですよね。 500ml ほぼ一日中使いますよ。加湿器アロマ機というと、まあ、途中で変えないといけない。確かにちっちゃくていいですけど、何回も変えるのめんどくさいという人いるんですよね。まあ、せめて一日二回ぐらいにしたい、そういう人に嬉しい 500ml。 それ電源は AC アダプター式、非常に安心ですね。今電源入れました。非常に控えめですね。運転音、風を送るタイプですので、ファンの音が少ししますね。それ今電源入れた状態ですね。ここでイルミネーションのボタンを押すと、イルミネーションがつきますね。あとこれのいいところ、ミストの量を調整できますね。こちらのボタン、一番右端のボタンを押すとミストの量を調整できる。今までなかなかミストの量を調整できるものなかったんですけど、これはできる。アロマ機として使う場合、あまりミストの量必要ないんですよね。加湿をするよりアロマの香りを楽しみたい、そういう場合は控えめ。とにかく加湿したい、冬の乾燥の時の対策をしたい、その場合は出力を最大にしてください。いろいろ選びますね。夏になった場合は加湿はいらないですね。それよりアロマ、その場合は弱くしてください。あとアロマの入れ方、水を入れた時に一緒に数滴ですね。とにかく一年中、一日中アロマを楽しみたい人、そういう人におすすめ。あとペットとか子供がいる場合、誤ってこれを倒しても濡れるだけですね。中の水、普通の水です。まあ、ちょっとアロマの香りついちゃうかもしれないですけど、それだけですね。だから安心です。長時間使えるアロマ機、加湿器を求めてる人、ぜひこちら検討してみてください。サウンドハンター JP の提供、商品レビュー専門でした。